ねえ、君とクーコ、本当に婚約しているの？いや、これは本当でじゃなくて嘘なんでしょ？クーコ？私と少年は間違いなくラブラブ。ならやってやる、鈴鹿の小説の完璧な兄を。お兄ちゃん、急にどうして。俺は妹のことが世界で一番好きだよ。しかしすごいね、これ全部飴なの？何なんだこの二人の関係は。何それ、何味？え、粘土。粘土？あれ、宮村、水くれない？堀さん、どうしたの？飴取られちゃった。エマ、朝の。え、ここで？恥ずかしいよ。我慢できない、ごめん。今授業中なわけだ。これは緊急事態って。やっと会えました。なんだ、お会いできて嬉しいです、タケル様。今日も可愛いね。マイハニー、つぐみ。ご結婚。失礼しました。何なんですか一体。これには訳があってだな。白月、説明させてくれ。男？つーまるみえ。そうはいきませんわ。おちょ。想像と違ってがっかりしたか？きっと素敵な人なんだろうなって思ってたんだ。お兄ちゃん、超好き。なんで今の流れでそうなる。おい、やめろって。いいよ、あんた何や何やってんのこのロリコン。だから俺はロリコンじゃねえ。先にどうぞ。ムコさん、大丈夫ですかい、ムコさん。人工呼吸、自分の不正、ボケろ、やろうかな。いけないと分かっていながらも帰ってきて、帰った。おい、どれ心配して。いや、ほら、可愛いかなと思って。可愛いな。ありがとう。これからは兄ちゃんには絶対に逆らわない兄貴ラブの妹というキャラで売っていくことにしたんだ。私やっぱり離れ離れなんて我慢できない。ジンがいないと不安なの。そうか、じゃあリタさんに習って。悪夢だ。大阪から帰ったら一緒に出しに行こう。ジン、見ていられないな。あなたは誰なの？どうしてタケルと知り合いなの？今日よりタケル様のことをお守りするために参りました。俺は今ここにユートピアを見つけたり。やばい。
コンのお嫁さんになるために生まれてきたの。えだからあなたはディアの旦那様。あまり兄さんを困らせないでください。兄さんだったら仲良くしないとだね。旦那様の妹ならティアの妹なの。おはよう。おはよう。エマ、もうどこ見て言ってんの。このエッチさめ。うわあ、うん、でもちょっと恥ずかしい。そんな男と俺たちの愛を裏切るのか。しまった。乱入でも起これば面白いんだがな。やだよそんなの。私ディアブロみたいに強くないもん。もちろん私だってずっとこのままは嫌だよ。ディアブロやレムみたいに強くなってちゃんと一人でもやっていけるようになりたいんだ。努力するがいい。秋葉早く。秋葉、秋葉ミクリア、秋葉ミクリア。あのタコの前以外では先生を演じるつもりもないし。イエラビッチお姉様と呼びなさい。塩田渚ってあんたよね。ユーリグランプリファイナルおめでとう。絶対いけると思ってたわよ。サーラありがとう。何やっとんじゃ我。えミッキーの姫が。あ、何これハグ大会。 JJ イッスン。こっちかんだ。すみません、呪いのことを何とかするためにちょっと LP をたくさん使っちゃって。え、おマリアさん。あの、これで少しは元気になれましたでしょうか。はい、もちろんです。エジ君が生き返るのなら何でもすれば。愛する人からの決済。早っ。また死んじゃう。お兄ちゃま、金髪だから。お兄ちゃま聞いてないよ。妹なんていたの。キリミちゃん、何かの間違いじゃないかな。金髪なのにお兄ちゃまじゃないの。わかった、今日から俺は君のお兄ちゃま。お兄ちゃまだよ。かわいい。バカ言うんじゃないよ、何も起こらねえって。ちょっと待って、違うんだ。これはいいから聞け。誰にも言わねえって。ただいま。エドワード・エルリック。せめて我が抱擁を。やるなー。あのジャンプでよくぞここまで得点出たなって感じだね。ファイブコンポーネンツでそこそこ稼げると証明してくれてありがとう。もっと点取れるから落ち込んじゃダメだよユリ。